こんばんは。私の名前はニーケン・アーユー・プースピタサリと申します。ニーケンと呼ばれています。生年月日と年齢と身長と体重と長所と短所を教えてください。生年月日は2007年の11月の27日に生まれました。年齢は18歳です。身長は165センチメートルです。体重は50キログラムです。長所は明るくていつも元気に頑張る性格です。短所は心配しやすい人です。趣味は何ですか？趣味はバドミントンをすることです。1週間に何回しますか？1週間に2回バドミントンをします。何曜日と何曜日にしますか？土曜日と日曜日にバドミントンをします。誰としますか？田舎の友達とバドミントンをします。何人ですか？2人でバドミントンをします。どこでしますか？体育館でバドミントンをします。家から体育館まで何分ぐらいかかりますか？家から体育館まで自転車で10分ぐらいかかります。日本語はどれくらい勉強していますか？8ヶ月くらい日本語を勉強しています。誰と日本語を勉強しますか？先生と友達と日本語を勉強します。どうやって日本語を勉強しますか？文法と言葉と漢字を覚えて友達と会話を練習します。日本語はどうと思いますか？日本語は難しいですが面白いです。難しいのはたくさん漢字がありますからちょっと覚えにくいです。面白いのは友達と日本語で会話が話せます。一日に何時くらい勉強していますか？一日に9時間くらい日本語を勉強しています。何時から何時までですか？午前8時から午後3時まで学校で日本語を勉強しています。午後8時から午後10時まで家で日本語を勉強しています。家でどんな風に日本語を勉強しますか？の言葉と漢字を覚えて、時々電話で友達と会話を練習します。仕事の経験を教えてください。すみません、社長様。私は高校を卒業したばかりですから、仕事の経験がまだありません。でも、2年前から今まで休みの時、父の畑で手伝っています。農業の経験があります。何を植えますか？クチンサイを植えます。何を手伝っていますか？クチンサイを植えて、水と肥料をあげて、草を取って、クチンサイを収穫します。大変なことがありますか？はい、あります。クチンサイが育ているとき、雑草と害虫があると、クチンサイが悪くなって収穫できなくなります。それは大変なことです。楽しいことがありますか？はい、あります。クチンサイの成長を見るとき気持ちがいいです。それは楽しいことです。収穫はどうしますか？まず、クチンサイを切って、クチンサイを洗って、服に入れます。そして、バイクで市場へ持って行って、クチンサイを売りに行きます。1年間で何回収穫できますか？ 1 年間で12回収穫できます。なぜ日本で働きたいですか？日本で働いてお金を貯金して、日本の農業の技術を学びたいです。そして、インドネシアに帰ってから畑を買って、クチンサイの農家になりたいです。
なぜの木をしたいですか？私はよく父の畑で手伝っていますから、農業の経験があります。だから農業をしたいです。どれくらい日本で働きたいですか？5年間くらい日本で働きたいです。日本に行ったら休みの時、何をしたいですか？旅行したいです。外国人と一緒に働いたことがありますか？いえ、外国人と一緒に働いたことがありません。私から以上です。どうもありがとうございます。失礼します。